1ミリ小の丸シール2枚黒く塗りつぶします。ホワイトマーカー極細などでこのように丸を描いて光沢を入れます。それでは顔を折ります。 7.5 センチ、こちら白を上にしてこちら向きにして三角に半分に折ります。開きます。こちらとこちらの縁を真ん中に合わせて折ります。向きを変えます。こちらの縁から1センチ下でこのように折り筋をつけるようにこの角を上に上げます。上げた時にここの折り筋と縁が揃えば OK です。上の角をこの下の縁より1センチ下少しはみ出るように折ります。一旦戻して角をこの折り筋に合わせて折ります。でもう一度折り戻します。この角少しこのように斜めにこういう感じで折ります。こちらも同じように折ります。体折ります。 7.5 センチ、こちらも同じように三角に半分に折ります。このまま半分に折ります。はい、開きます。こちらの下ここを支点にこの角を斜めにめくるように折ります。ここを爪で端を押さえて折ると折りやすいです。ここ3センチから 3.5 センチになります。こちらも同じように折ります。一旦全部開きます。開いたら裏返してこちらの角を1センチほどこのように折ります。こちらも同じように折ります。でもう一度先ほどの折り筋でこのように折り戻します。次は 7.5 センチの4分の1の白、こちらを対角線上に折って真ん中に合わせて折る座布団折りします。上下のこの角を真ん中に合わせて折ります。こちらも 7.5 センチの4分の1、こちらを三角に半分に折ります。このまま上の角をこの下に合わせて折るんですけど、
まっすぐ下に折れないっていう人は一旦ここを半分に折ってください。でこのまま下に合わせて折ります。はい、開きます。でここの下の縁をここの折り筋に合わせて折ります。このまま裏返します。裏返しましたらここの縁、この角をこのまま斜めに折ります。ここがこういう感じで斜めになるように折ります。こうですね。ここが平行四辺形みたいになります。そうしましたら今度下のこの角をこのここの折り筋より少し下に合わせて折ります。で少しまたここ難しいけど少しで折り返します。でこれが無理っていう人はもうこのままでも OK です。はい、こんな感じになります。そうしましたらこちら折った部分をのり付けしていきます。もう一つもここまで同じように折ってから今度はこちら、先ほどはこちらを折りましたが今度はこちら側をこのように斜めに折ります。でこちらは同じです。こういう感じで少し折ってから折り返します。でのり付けしていきます。左右対称のが出来上がります。組み立てていきます。こちら角、この下の部分、ここをのり付けしてこの頭斜めのところ、こういう感じで貼ります。ここの角に合わせて貼ると OK です。こちらも同じようにします。はい、次この白い部分の裏側をのり付けします。でここちょっと開いて、よいしょ、この辺りに貼り合わせます。でこういう感じで戻します。そうしましたらこの辺りを一度こういう感じでのり付けします。でここ頭を貼ります。ここ折り筋を揃うようにしてください。それでは目のシール、作った目のシールをこの辺りに貼っていきます。ちょっと下あたりに貼ると可愛くなります。赤い丸シールをこの目より少し下、こういう感じで貼ります。8ミリの今度黄色をここの間、こういうふうに挟み込むように貼ります。できました。またでは次回お会いしましょう。バイバーイ。